ママちゃんでございます。今回はね、コメント返信動画後編でございます。ご紹介していきたいと思います。今みたいにそのおしっこの関係の変なふざけた風習ができてしまったのは、まあ、人間目線で記憶力とメディアのせいと私は考えております。まず記憶力でございますけども、いいことあったらどんどん美化されていきます。月日がどんどん流れていきますと美化します。内容はね、ほとんど覚えてないです。細かな内容は全然ない、覚えてない、忘れる。ですけど、いい。逆に悪いことは悪くなっていく。記憶、中身、忘れる。でも悪い。こういう感じですね。まあ例えるならね、ご自分の学生時代どうでしょうか。面白かった時がなかったですかね。その面白い時はやっぱり美化していくと、あの時のあれは面白かったなっていうだけで、中身っていうのはあんまり覚えてませんね。覚えてないです、はい、こういうことですね。人間の記憶力は。今度メディアが入ってくるんですが、ワンちゃんに対してはそんなにプラスイメージのものはね、どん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 ね出てません。悪いものばっかりです。裁判沙汰とか、ワンちゃんのせいで警察沙汰とかね、いろいろ事件が起きた、事故が起きた、こういうのもまあたくさんあるわけですね。ブワーっとね、ブワーっとありましたと。それでメディアがね、あのそういうのいっぱい流すわけですよ、ね、で我々はもう見てますね。なんとなく見たりするんですね。興味がない人はなんとなくとかね、ワンちゃんに興味がある人は、こんなことが起きたのとかね、こういうふうになるんです。なります、なります。でこうどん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 ね、それを見て見続けるんですね。一回だけじゃないので、毎回やるんですね。もう忘れ去られた頃にまたパンと来て、またパタン、またパン、またパンってどんどん来るもんですから、ワンちゃんに対してそのずーっとね、それで月日が流れてきますから、ワンちゃんに対してあまりいいイメージはないんですね。悪いんですね。ワンちゃんが行うことイコール悪、悪いっていうイメージなんですね。なんでワンちゃん自体が悪じゃなくて、ワンちゃんが行うことが悪っていうイメージがついちゃった。こういうメディアのせいで。人間の記憶力ですね。不思議なもんですけど。で、まあなのでワンちゃんがすることが悪なので、例えば外でワンちゃんがね、おしっこをしました。まあ行動しました。おい、こいつのせいでなんか事件が事故が起きたらっていう、意識的にですよ。そう思ってはないんですけど、意識的にそういうことが起きたらどうするんだっていうことで、まあお前おしっこならそんなとこでやらせんな、あらえとかね。なんか知らない人たちがこう言うわけです。人間の記憶力とこうメディアのせいでこういう風習になってしまったわけですね、はい、これがまあ私の考えでございます。少し前の時代ですと、こういうメディアとかが進歩してなかった時代はですね、ワンちゃんたちにはですね、ものすごくね優しかったんです、ね、でごく少数派だけワンちゃんに対してちょっと嫌悪感とかがあったんですけど、もうそれ以外はね本当にいい。ワンちゃんなんかですね、こう弁護したりするとですね、そこにもうおぎっぱなしでも行っちゃってもいいっていうぐらいの意識なんですね。なんでかここに置いとけば、あの肥料に使ってくれる人が持ってってくれるからっていうイメージだったんですけど、今はまあそうはないですね。昔はそういうイメージだったんです。ここに置いとけば誰か肥料で持ってってくれるとかね。でそういうこともね、やっぱりちょっとあの神経質だとか綺麗好きの方がですね、あや持っていかなきゃっていうことで、持っていこうとしたらちょっと待ってって呼び止められるんですね。ちょっと待って待ってって、それ持って帰る、捨てちゃうって、だったらうちのちょっと畑にあのやってもらえないって、ね、無料でねその作物が育つ栄養素を得れるわけですから、もうぜひ欲しいとね、尿もここでやってってそういう時代だったんですね。すごいワンちゃんにとってはプラスのイメージがあったんですけど、まあ、メディアとかが進歩して記憶力、メディア力がこうどんどん発達してしまったから、ワンちゃんにとってはね、たったちょっとのおしっこでもね、なんかふざけた今の風習がね出てしまったわけでございます。でちなみにですね、こういうことをね、なんかガヤガヤやってる風習っていうのはほとんど日本だけです。日本だけですよ。もうヨーロッパとかあちらの方面はですね、すごいですよ。あの糞だとか便、おしっこやりっぱなし放題ですよ。
あの街灯にですねもう糞がバーンと溜まっててもそのままですよ、そのままです。何にも気にしない、匂いそんな気にしない、向こうの方々がすごいですよ、すごいです、もう皆さん気にしないあの 石ころと同じ感覚です。その辺に落ちてる石ころと感覚が同じなんですね。もうこのトイレの関係はねもう全然向こうの人たちに神経質にはならないですね。もう最近になってね海外の人たちはもう日本に来るようになりました。その時にねウォシュレットなんてこんなもんが存在するのなんていうですね声が結構多いぐらいなので、それぐらいもうトイレに関してはねそんなにね興味はなかったんですね。はい、なのでいかにまあ日本がねもう神経質すぎるのか、まあストレス社会ですからストレスが溜まりすぎてるのかっていうのがね、まあ、よくわかるんじゃないかなと思います。以上でね私のご意見でございました。皆様はねどう思われましたでしょうか。皆様方のね個人個人のご意見があると思います。よろしければねコメントに書いていただければね、参考にさせていただきたいなと思います。ぜひねよろしければ次回もご覧になってください。バイバイ。